夏のキャンプで絶対にやってはいけないこと。あなたは夏のキャンプで絶対にやってはいけないことがあるのを知っていますか？それは山奥のキャンプ場で夜中に自分の名前を呼ぶ声が聞こえても絶対に返事をしてはいけないというものです。名前を呼ぶ声に返事をするな。もし返事をしてしまうと、その声の主はあなたのテントのすぐそばまでやってきて、よく朝までずっとあなたの名前を呼び続けると言われています。そしてその声の主の姿を見た者は決して生きて帰ることはできないそうです。よく朝まで続く恐怖の声。もしあなたがキャンプ中名前を呼ばれたらどうしますか？